はい、どうも皆さんこんにちは。今日はですね、僕らがこのウェリントンで過ごす、まあ、休日の過ごし方みたいなのをですね、ちょっと Vlog 形式に撮ってみようかなと思っておりますので、今日はやっぱりいつもと一緒で風が強いんで、まあちょっと暑いのと風があるので過ごしやすいですけど、で、いつもここはですね、オーガニックショップで結構ウェリントンに何店舗か、2店舗ぐらいあるんですけど、で、今日はここに、ニュージーランドのマヌカハニーを買いに来ました。あるか、ここだけ。残念ながら僕らが探しているマヌカハニーはここにはなかったです。はい、それではさっき行ったお店ではマヌカハニーなかったんですけど、またあの昼の後にちょっと他の店行って探しに行きたいと思います。ということで、まあ、ランチタイムということで、いつも僕たちが行っているおすすめお気に入りのレストランがあるんで、そこに行ってみたいと思います。この家の近くにあるですね、ドームアートミュージアムっていうところの横にあるこのレストランがドーズやね。ドーズ、ドーズ、今ドームって言うドーズやね。このレストランがこのミュージアムおすすめ。What about the outside? Yeah. Thank you. え、何しようかな。普通に何でもいいかな。普通に何でもいってよ。日本語ですが。Are you? Okay. She's ready to go. Can I have a steak? And how would you like it cooked? Medium. Awesome. Can I get the fish and chips? Fish and chips. Yeah. Kanpai. Fish and chips? Steak? What? Did you guys? I'm fish and chips. Yeah. And the steak. Thank you. こんなんやった？変わった。ちょっと変わったな。ちょっといつもと違うフィッシュチップス。本当？あ？普通のフィッシュ&チップスですよ。なんとかソース、なんとかソースにつけて、タータソースいただきます。どうですか？うん。Chicken. あ、チキンやったんや。 Yeah. I don't know why I didn't realize that. 間違えてオーダーを食べてしまいました。はい、申し訳ございません。そして、はい、いや、めっちゃ美味しく、確かにめっちゃチキンでした。フィッシュ&チップス頼んでるくせに。Is that right? Yeah.
ではでは、マヌカハニーを求めて町の方まで出てきました。町の方にあるね、もう一個の店舗の方に行ってみたいと思います。いやー、今日もブリントン風がすごくて、やべえやべえ。これがノーマルじゃないですけどね、飛んでしまいそうです、飛んでしまいそう。2軒目のコモンセンス、ここは本店なのかな、よくわかりませんが、よし、さて、ハニーは、うん、あった、見て、めっちゃ種類がある。あ、これの数字、この15ってやつ、これが高いければ 高いほど、まあ、性能が上がる。はい、無事、マヌカハニーを、ゲットでございます。まあ、これはですね、日本にいる家族へのお土産になります。そして、続きまして、その海沿いにある、駐車場を使ったウェリントンアンダーグラウンドマーケットに来ました。さすがにやっぱクリスマスの時なんだよね。いろんなものがありますね。結構年齢層もやってみたい。手相、手相でも29。シルバーアクセサリーかわいい。これ全部顔文字やん。見てみて、これ。うわ、すごいな、これ。
I'll give you these back because I've got lots at home and I don't want to waste them. Thank you so much. They're beautiful. I'll keep the wrapping. So you can put them in your bag. Yes. Oh, they're beautiful. Oh, thank you so much. That's all right. さてさて。うん、見応えが結構あって楽しかった。でも何も買ってないけど、コーヒーでも飲もうかな。クローズとしたんじゃない？本当？見てみようか。 Can we have just a coffee? Yeah. Oh, yeah. Two flat whites, please. Do you want to have here or somewhere? Have it here. Wonderful. $8, thanks.さてさて、コーヒーが来たので、うん、このコーヒーおすすめ。初めて飲んだけど、ここで実はほんま2回目ぐらい3回目ぐらい全然覚えてないよ、俺。あ、ほんと。あー、旅行、はいはいはい、美味しいですね。うんうん、ではでは、まあ、このコーヒーを飲んだら、まあ、お家の方に帰りたいと思います。カメラの電池の方もすぐもうなくなりそうなんで、こういう Vlog 系の動画がいいなと思ったらぜひいいね、登録の方よろしくお願いします。それではまた次の動画でお会いしましょう。ではでは、バイバイ。